今日は取材へとやってきました。まずは当時小学3年生だった島田さんに学校空襲の話を聞きました。茂雄さんは爆弾を落とされた時どうしていたんですか？私はその時ね、教室にいたんですよ。40名がね。で、先生が本を初めて読み出して、10時過ぎに授業が始まったらね、飛行機の爆音がね、その飛行機の音はもう今まで聞いたことのないような飛行機が、うわーという飛行機の音がしたもんですからね、てっきりまあ日本の飛行機だろうとみんな思っておったんだ。低空飛行でわーんと飛んできてね、爆弾を小学校に狙って落としたつもりがね、海の方にダーンと落ちたらね、海水がブワーッと30メートルぐらい吹き上がったんですよ。来るまでに15秒ぐらいしかないんですよ。ね、逃げる場合なんかないんですよ。そしたらね、第三代目がね、ダーンとここにね、この2教室がブワーンともう吹き飛んでしまって、もうどこに行ったか、ここに行ったか、もうその全然バラになって、まあそういうことで私はちょうどその時に校舎の中にいたんですよ。爆弾を落とされた時の気持ちはどうでしたか？爆弾を落とされた時にはね、もうがれきがダーッと落ちてきてね、その瞬間にね、頭をダーンと叩きされて、もう自立したようになってね、わからんことになった。その間、どうなったかこうなったかね、校舎の日先になった。次は、保戸島にあった施設の話などを聞きました。遠見山というのは、遠くを見る山な。兵隊さんが40人ぐらい来て、それを遠見山に基地を作ったわけな。遠見の基地を頑丈に丈夫にするためにな、小学校1年2年3年って遠見山の山まで砂を運んだんやな。で、何のためにこの基地を作ったかというと、豊後水道を通る船のスクリューの音とか船の音を潜水艦が来た時にすぐ分かるように船の音を聞きよったわけ。基地は小学生たちと関係があったんですか？小学生と基地の関係はね、で、ただ上がらせんかって砂を運ぶだけ、何にも小学校の子供たちには教えてもらえんかったわけな。何ができちょるんやら、何が何やらわからん。なぜ学校に爆弾が落とされたんですか？作戦記録っていうのがあったわけ。その中に保戸島のレーダー基地を爆撃したって書いてるわけな。子供より何より軍事基地とアメリカは思ったかもしれないな。で、子供が一番戦争は犠牲になっているわけ。最後は海徳寺にある骨地蔵について鈴木住職に話を伺いました。はい、まずは骨地蔵はいつ作られたんですか？先々代の国連者方言上人という方が保戸島にこういうことが起きた、で、その中にその方言上人の娘さん、その時当時が小学校1年生だったそうです、鈴木明夫さん、生きてたら和尚さんのおばさんになる方です。全部で127名という方の被害の事実を知って、あまりにもかわいそうだということで、大きい骨はこのお寺の横にある合同のお墓があります。そこに大きい骨は入れました。で、小さい骨、この指とかこういうところのね、骨をすりつぶしてセメントと混ぜて作ったのがこの骨地蔵ということですけれども、戦争が終わって2年3年ぐらい経ったのは、だから昭和22年か23年か、多分そのぐらいに作り上げたんじゃなかろうかというふうにお寺では伝わってます。ずっと何十年経ってもこの悲惨な出来事を
絶対に忘れてもらいたくない、ね、ためにそしてしっかりと手を合わせて供養を続けるために作ったんだというふうに思ってます。新聞を作る材料は揃ったかな。次回子どもたちは新聞のレイアウトについて学びます。